音入ってますよ。入ってますか。あ、こんにちは。皆さん、こんにちは。緑豆です。グリーンピースです。グリーンピースです。山本太郎です。今、福井県の県議会前に来てます。で、今ちょうどですね、第1回の、福井県議会の、初日が終わりました。そこで、ストップウォッチアクションやりました。ストップウォッチアクションやりましたね。議会自体は43分ぐらいありましたかね。43分ぐらいありましたね。そのうち原発のことを話してたのは7分ぐらいでしたか。7分半ありましたか。7分半ぐらいですね。どうでした。今日初日ってことで、そこまでディープなことを踏み込むっていうふうにはなかったんですけども、これからこういうことを話していきますよっていう、多分ダイジェストバージョンというのは目次を見ているような。そして7分半喋った後、その一番議会の最後の方で、エネルギー問題に対してお話しされてましたよね。そうですね。最初はやっぱりその今まで、福井県知事がずっと言っていた再稼働に関しては国の暫定、基準値を待ってますというようなことをずっと言っていまして、で最後の方に1分間ぐらい、その自然エネルギー、エネルギー源の多角化ということでちょっと1分ぐらい話したので、まあ、原発に関して7分ぐらいで、自然エネルギーに関しては1分ぐらいという感じですね。まあ何しろもう目次ですからね。でも43分の中でその7分半あったってことは結構、まあ、でもそこは一番議論されなきゃいけない部分ですからね。そういうちょっと厳しめにいくとしたら、ちょっとね、何点だったのかっていうのはちょっともうちょっと考えさせてください。そうです。本当はですね、こうやって毎日再稼働ストップウォッチプロジェクトという形で、はい、この議会で何分話されて、大体評価がどんな点だったかっていうのをちょっと、それぞれ自分の評価でいいんですけども、皆さんに書いてもらおうというふうに思っていて、まあ、太郎さんちょっとやってみましょう。わかりました。じゃあ内容に関しては20点お返しされてるか。まあ今日は、まあ、広く、まあ、今日50点じゃないですか。いいですね。はい、はい、ありがとうございます。はい、じゃあこれちょっと紹介してください。こういう感じです。ですね、結構甘いじゃない。甘い、まあ、最初初日ですから。まず柔らかくね、ソフトにね。ありがとうございます。お客様ありがとうございます。はい、内容ですね、これ、50点中20点ぐらいじゃないかなと。まずはというのは、まあ、今日は広くいろんなどういうことを話していくのか、これからの議会でっていうような内容の、まあ、先ほども言いましたけれども、目次程度のものだったと思うんですね。でもその中でも割くべきところにあまり時間が割かれていなかったっていう印象もちょっと拭えないかなと。というのは、まあ、原発のことに関しては43分の会の途中で7分半ってことだったんですけども、その後に話されてた例えば新幹線を開通させると、そしてこの福井の観光っていう部分にもっとフォーカス世の中をしていってもらうように頑張っていこうっていう話だったんですよ。そして福井の美味しい食べ物ですね、そういうブランド品っていうものをもっともっと世の中に広めていく。ひょっとしてマイク入ってないとかって話ですよ。大丈夫ですか。大丈夫です。これニュースなので大丈夫です。大きな声で、はい、だからですね。元気ですか。元気ですね。大丈夫ですか。聞こえましたか。はい、はい、どっから行けばいいですか。最初から行けばいいですか。どうしましょう。最初から行きますか。はい、じゃあここからやりましょう。はい、わかりました。今このようなストップウォッチアクションというのをやっています。そしてどれぐらい どの話をどれぐらい深く話してくれたかっていう、その秒数を測って、そこからいろいろ点数をつけていこうということをやっています。そして今僕がつけました、内容に関して50点満点中20点。この20点の理由なんですけれども、43分議会がありました。そのうち、原発問題に関して喋られていたのは7分半、そして新エネルギーに関しては1分ほどでした。そしてですね、結構喋ってたんじゃないかって印象あるかもしれませんけれども、その真ん中の、議会の途中の真ん中のところでですね、喋られてたのがもっと福井っていう部分で観光に力入れていこうじゃないかって。なぜかというと新幹線も通ると金沢まで開通しますよって話がありましたね。そして食べ物、福井のブランドっていうものをもっと押し出していこうと。でもですよ、この観光で来てもらうにも、そしてそのブランド品をもっと売り出していくにも、この原発っていうものには結構マイナスになってきますよね。だからその部分に関してもっと強く強く深く目次程度かもしれないですけども、もうちょっとアピールしてほしかったなという意味で、まあ相反するものじゃないですか、その原発っていうものとその観光だったり食べ物というのは、まあ、50点中20点かなという感じです。そしてこの公開性、議論が広く公開されているか、そして傍聴席は十分かってことだったんですけども、まあでも今まで埋まったことのない数が埋まったわけですから、埋まりましたね。本当に超満員でしたから、そういう意味で50点でいいんじゃないかなと。でもですね、公開されない、ね、委員会というか議会みたいなものもあるんですよね。そうなんですよ。
この後全員協議会とかね。そうなんです、全員協議会も傍聴できないですし、それを行きたいよね。そうですね、ぜひ行きたいですよね。でも行けないです。でもぜひ議論の経過を見せるの。そうですね、ちょっと私も申し上げておきました。はい、聞いてください。すいません、なんかお話いただけませんか。映らなくていいからって言われる、結構喋られてくださる。ありがとうございます。もう一つね、はい、福井県っていうところは、はい、ですね、市議会と国会はテレビで放送されます、はい、ケーブルテレビを通じて。僕県民として言いたいのは、県議会っていうのは一般質問とかのほんの議会のうち1時間半ぐらいから2時間ぐらい、その民放でしか放送されないんですよ。で、その辺がちょっと県の姿勢でもおかしいなと思うし、何のために NHK が地デジ化をしたのかっていう意味も僕は分からないですね。3チャンネル使えるんだったら、今日なんかもこんなマスコミいっぱい来るよりもNHK の総合でバッと全国で流すよっていう。はい、なんていうことで。すいません、皆さんマイクを取り返しましたよ。お願いします。ということで、委員会はですね、インターネット中継もない委員会があるんです。特に原発について話される厚生委員会ですとかっていうのはないんですね。しかも傍聴席が7席か8席しかない。そうなってくると議事録も2ヶ月後にしか出てこない。2ヶ月後なんですか。はい、というふうに言われてます。ですので、ほとんどの方が全くわからないうちに議論がされている可能性もあるので、まあ、そういうことをぜひ傍聴に来て、来た人が議事録を取ってすぐに発信していくということはすごい必要なので、継続して傍聴に来ていただきたいというふうに思っています。ちなみに佐藤さん、はい、佐藤さんの点数つけてもらっていいですか、今日の。はい、私の点数はですね、内容はまあ25点、公開性はまあいっぱい来たので60点。あ、そう、オーバーしましたよ。50点と110点。あ、50点なんですよ。オーバーしてしまいましたけど。100点満点だと120点となっちゃいますね。だけれどもですね、やっぱりこれだけの人が傍聴に来たっていうのはすごい優しさが出てる、ね、福井県議会史上一番多くの傍聴者が集まったんです。なのでこれこそこういう形で市民の力で変えていくっていうのがすごい必要だというふうに、まあ、評価して60点です。ありがとうございます、はい、素晴らしい、たくさんの傍聴者の方ありがとうございました。ありがとうございました。まあ、本当にこれから日本の未来がどうなるかっていうところの最前線なんですね、ここは。そうですね、まさしく最前線です。なのでこの6ヶ月間、7ヶ月間ここで日本のエネルギー政策の左右する決定がされる可能性があるので、ぜひ注目してほしいですね。なるほど。ちなみにこのグリーンピースのアクションセンターっていうのはこの議会のすぐ近くにあるんですよね。はい、議会のすぐ裏のあの建物です。なので私たちがウォッチされてるんじゃないかっていうようなくらい近いです。はい、逆ですね、ウォッチしてるんですよ。はい、私たちがウォッチしてます。はい、ちなみにいつまでそのセンターはあるんですか。この議会の開会中すべて3月16日までずっといますので。なるほど、わかりました。ぜひこれからの日本の未来を左右するこの再稼働問題、このグリーンピースとともに一緒に見守ってください。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。